And we're back. Cutting it from the stream, and technically speaking, yeah, we're several episodes in. So if any comments are left for me, obviously I won't be able to respond to them immediately, but that's it. ふむふむ、なるほど。なぬ？マジか。いやでもこっちは。すげえ、そういうことか。どうなんだ、双葉。ソフィアのコードってやつは。ああ、これ作った人天才だ。コードってのは書いた人間の個性が出る。能力や癖、思想や性格までいろいろだ。このコードは洗練されすぎてて、普通に読んでも理解できない。ちゃんと理解するのに数ヶ月かかりそう。双葉でもか。そいつはただごとじゃないな。よくわからんが、私はすごいってことか。まあとんでもないぞ。ソフィアはスーパー AI だ。ソフィアが世に出たらエマもオワコンだろうな。オワコン？終わったコンテンツ、時代遅れってことな。ちょい前に流行ったネットスラングだ。なるほど、理解した。双葉はもの、あんまり変なこと教えてやるなよ、双葉。それより、ソフィアの身元の手がかりになるものはなかったのか？作成者とか、企業の名前とか。今のとこなし。結構署名入れたりするもんだけどな。とにかく、家でもう少し調べたい。何かわかったら連絡するぞ。うむ、任せておきたまえ。では諸君、サラダバー。サラダバー。大変な一日だったな。まさかこんなことになるとは思わなかったぜ。ああ、そうだな。お呼び越しじゃ、怪盗の名が廃るぜ。しかしあの異世界にも驚いたが、一番よくわからんのはソフィアだな。呼んだか？お前の存在が謎って話をしてたとこだ。喋る猫に言われたくない。それもそうかって、謎の AI に言われたくねえよ。大体 AI にしちゃ曖昧な言動が多いんじゃないか。 AI ってのは頭がいいもんなんだろう。それは反論できない。そこまでへこむなよ。私は人の良き友人、役に立てないと意味がない。良き友人か。それだけは覚えてたんだよな。ああ、きっと大切なことなんだと思う。だが、役に立てば友人になれるのか？違うのか？教えてくれ。他にどんな方法がある？え？ああ、いや、そうだな。人の心が分かるようになればいいんじゃないか？心？ああ、そうすれば、相手の気持ちも分かって、友人にもなりやすい、と思うぜ。心？まあ、あまり難しく考えるなよ。我が輩たちについてきて、いろんな人間を見て学めばいい。その代わり、怪盗団を助けてくれ。こいつはつまり、取引ってやつだな。そうか。
なるほど、悪くない。それで人の良き友人になれるのなら。ま、リーダーがいいならだけどな。オーケー、大船に乗ったつもりでいてくれ。これで取引成立だな。よろしく頼むぜ、ソフィア。明日は偵察もある。今日はもう寝ようぜ。オーケー、おやすみ、二人とも。よし、全員集まったな。今からジェイルに潜入する。覚悟はいいか？何度も通った道だ。今さらおじけづく理由はない。かかってこーい。情報も少ないし、慎重に行きましょう。今回エマを使って入るんだよね。特別な操作が必要なの？起動してキーワード言えば。エマ上で名前検索、友達申請画面でキーワード入力だ。お、さすが双葉先生、うちの天才ハッカーはやっぱ違うわ。ハッカー関係ないから。てかそれくらい調べとけ。あとは安全に入る方法だけど。昨日脱出してきた場所なら敵はいない。その場所の近くまで移動してキーワードを音声入力すればいい。信じて行ってみるしかなさそうね。よし、じゃあ出発だな。どうなった？着いたのか？みんなが怪盗服になっているぞ。お前もな、フォックス。おお、久しくこの姿を忘れていた。美と機能性の融合、やはりいい。美少女怪盗がいる。美少女怪盗と申します。ふざけないの。でもこの格好は確かに懐かしいわね。本命はこっちじゃない。街の景色を見てみろ。これがジェイルなの？なんだあの建物、やばいってレベルじゃないぞ。全体がおぞましい配色に包まれているな。誰かの認知が影響してあんな風になってるんだよね。おそらくアリスのな。あそこは特に歪みが強い場所なんだろう。ジェイルを滑る女王の根城ということか。さもありなんといった佇まいだな。この辺りは町の形を保っている。ある程度離れれば影響は少ないらしい。前回我が輩たちはこの下のスクランブル交差点に入った。ここでアリスに従うシャドウたちが大勢の人間から何かを取り出していた。あの宝石みたいなやつな。つかあれって何だったんだ？それは願いってやつかもしれないよ、怪盗団。うわぁ、ソフィアか？ AI 少女、ガチの実体化きた！すごく可愛いね、ソフィア。なかなか興味深いフォルムだ。調和の取れた曲線が美しい。その服、なんか不思議な感じ。モフモフしていい？
モフモフ？触ったり抱きついたりしてみたいってことらしいわよ、ソフィア。それは拒否する。子供じゃないからな。断られた。そもそも AI に大人子供があるのか。それよりソフィア、さっきお前が言った願いとは何だ。ここのシャドウたちが言ってた、願いを奪えとか、キングに献上するとか。人から奪われていたのならそれが願いじゃないかと推測。確かにアリスと会った時もそんなことを言ってたな。そしてキングってのはアリスのことで、このジェイルでの主のことか。願いってお願いとかそういうこと？願いが奪われる、それってどういうことなのかしら。あん時襲われてた奴らがどうなっちまったかだな。その肝心の被害者たちはどこにいる？それらしい人影は見えないが。わからん。どこかに囚われてるのかもしれないが。ねえ、その襲われてた人たちって本当に人間かしら？どういうことだよ。シャドウだったんじゃないかって。もし被害に遭った人たちが本物の人間で今もこのジェイルに囚われているのなら、今頃巷は集団失踪事件とかで大騒ぎになってるはずじゃない？そんな騒ぎネットにも流れてなかったぞ。じゃあ現実世界では誰もいなくなってない？そうか、シャドウか。シャドウってなんだ？無意識に存在する抑圧されたもう一人の自分、分身みたいなものだ。じゃあ本人は無事ってことか？いや、シャドウは本人と表裏一体だ。シャドウから願いが奪われた時、現実の人間がどうなるか。ぶっちゃけ悪い予感しかしない。シャドウに何かして現実に影響を及ぼそうとしてるのか。だがどうする？どのみち危険な状態なら一刻も早く被害者を助けるべきじゃないか。いや、今の話は推測に過ぎない。我が輩たちが見たのはあくまで認知世界での出来事だ。現実世界で確かめないと本当に何が起きているかは判断できない。そのためにもアリスや被害者のことを調べる必要があるんじゃねえか。それに認知世界で主に何かすれば最悪廃人化させちゃう可能性もあったよね。ええ、行動に移す前にしっかり調べておかないと危険だわ。了解。けどよ、実際どうする？また偶然イベントにでも出くわさなきゃ芸能人になってそうそう会えねえだろう。まあそういう話は外でだな。じゃあ一度ここから出よう。ジェイルの状況は確認できた。ここからはアリスや被害者のことを調べるぞ。調べるっつったって何調べんだよ。アリスに黒い噂がないかとかだな。人をこき使ってるとか闇深いやつ。そうね、
まずはネットや街中で噂を集めてみましょう。ネットの方は私に任せとけ。しかし噂の確証を得るには本人の周辺に近づく必要があると思うが。大人気アーティストに近づくのはちょっと難しそうだよね。あのさ、私明日アリスと会えるかもしれないんだけど。は？マジか？なんでよ。前にモデル事務所の社長に頼んでて、アリスがテレビに出るみたいだから勉強のために生で見たいって見学お願いしてさ、みんなとの予定があるから諦めたんだけど、今ならまだ間に合うかも。見事なタイミングだな。ああ、さすがはアンドノだぜ。何もわかんないかもよ。話すのとかそもそも無理だし、それに全員は無理だよ。せいぜいあと一人くらいじゃないと。よし、そういうことだ。よろしくな。なんかちょっかいかけてアリスの尻尾つかんでこいよ。おお、案外やる気満々。我が輩も一緒に行くぜ。見つからなければ大丈夫だろう。とりあえず今日は被害に遭った連中のことを調べようぜ。行くぞ。Also, this, I'm guessing it might be from the Switch, but it is really unrealistically busy for a summer day in front of this statue. Found someone who kept it in the gym. I'm by the alley behind here or something. Okay, sure. Just save me some work. And I know you probably have some information for me. What?
I'm pretty sure that's exactly what that is. So. Yes, Yakuza Like a Dragon is in fact out. At least it's been out. Nani ni nasai masu ka? Mata okoshi kudasai! I think I need any curing items. I know technically I'm wasting money on healing items, and I should be getting HP stuff later, or actual weapons, but... Search going. Then we meet up and share what we've gathered so far. どうする? Yes. There's no reason to leave you right now. Probably should have checked the vending machines. Those might have had SP restoring items. That is something I do not have. みんなどう? 日が… ああ、見覚えのあるやつが何人かいたぜ。ジェイルで襲われてた人間を街中で見つけられたんだ。見つかったんだ。となると、やはりジェイルで襲われていたのは本人ではなくシャドウだ。けどそいつら様子が変つうか妙な感じでよ。妙な感じ？全員が全員すげえアリス狂いになってんだよ。借金してアリスんとこの服買いまくるとか普通じゃねえだろ。
確かにそういった人々なら渋谷でよく見かけたな。うん、彼氏が急にアリスに貢ぎ出して破局寸前になってるカップルとか。アリスのファンじゃないからって仕事をクビにされた人もいたわね。アリスファンがアンチを襲撃したって傷害事件も起きてるみたいだ。アリスの人気ってブームみたいなものかと思ってたんだけど、なんかジールで願いを抜かれた人間がおかしくなっちまってるのかもしれねえな。そうだとしたらこのまま放っておけないわ。あ、このまま過激な輩が増えれば取り返しのつかない事態も起こりうる。異世界が関わってるんだとしたら止められるのは我が輩たちだけだ。うん、私たちで何とかしよう。被害者の情報集めは終わったみたいだな。次はアリス本人の調査か。だな、今日はここまでってことで、また明日集まろうぜ。3人ともアリスの調査よろしくね。ああ、任せておけ。おう、出かけんのか。あんまり遅くなんなよ。マスター、このカレー絶品だな。そりゃどうも。今日は生放送なんだってな。なんだか我が輩まで緊張してきたぜ。お前はどうだ。ちょ、顔出さないの。ペット持ち込みバレたら追い出されちゃう。ペット。まあこの姿じゃ仕方ねえが、お前らも変に目立つなよ。大丈夫だよ、見てるだけだから。私も静かにしてた方がいいか。そうだね、ちょっと我慢してて、ソフィア。ノープロブレム。あ、来るみたいだぞ。アリスさん、入られます。やば、やっぱ超可愛い。試合負けます。5秒前、4、3。続きまして、今会いたい人のコーナー。今日はスペシャルゲストをお招きしました。現在人気沸騰中、ファッションアーティストの柊アリスさんです。よろしくお願いします。今日はよく来てくれたね、アリスちゃん。今めちゃくちゃ忙しいでしょ。おかげさまでたくさんお仕事をいただいてます。大人気だもんね。やっぱそのファッションが人気の秘訣かな。この服も全部自分でデザインしたんでしょ。とても素敵で可愛らしいですね。ありがとうございます。この洋服は不思議の国のアリスをモチーフにしました。ファッションって私たちを遠い不思議の国に連れて行ってくれるものだと思うんです。知らなかった自分、知らなかった世界、それを見せてくれるんじゃないかって、そんな期待を込めてデザインしました。さまざまなジャンルで活躍されているアリスさんらしい言葉ですね。そうしたファッションをしようと思ったきっかけは何かあったんでしょうか。私、実は引っ込み思案の子供だったんです。学生時代は友達もいなくて寂しい思いをしました。自分を変えたいと思いながらなかなか変えることができなくて。でもある日、お店で素敵なワンピースを見つけたんです。
着た時、まるで魔法にかかったみたいに世界が違って見えました。こんな私でも変わることができる、そう思えたんです。その時のキラキラした輝く思いを、私のように引っ込み思案だった人に届けたい。誰かの光になりたい。それがこのファッションを始めたきっかけです。誰かの光。アリスちゃんが若者に支持される理由がわかるね。そんなアリスちゃんだけど、最近は彼氏の噂なんかも。黙っちゃって何かの演出？何かあったのかな。あの、どうしました？アリスちゃん、俺、君のことが好きだ。付き合ってくれ。え？ちょっと何言ってるんですか？こんな気持ちは初めてだ。君のことを愛してる。急にそう言われても。また冗談が好きなんですから。本気なんだ、頼む。ちょっと私はどうなるのよ。聞いた今の、あの二人って婚約してたんだよね。てかこれヤバ、放送事故じゃない？ CM 入って、お願いだアリスちゃん。いい加減にして。何なのよ。もう何が起きてるの。生放送だったんだよね。いきなり告白ってのは我が輩とね。あれってもしかしてアリスに願いを奪われた人なのかな。じゃないとあんなことしないよね、普通。確かにあれはまともな様子じゃなかったな。まるで強制的に誰かに操られたような。それだよモルガナ。なんていうか、お宝取られて改心させられたみたいに性格が変わってた。もしかしたら願いを奪われた人はアリスに操られちゃうんじゃない。願いを主に捧げるとアリスに釣られて。なるほど、辻褄は合うな。さすがアンドヌだぜ。つまりアリスは、やっぱそうなのかな。アリス言ってたよね、誰かの光になりたかったって。私と同じ夢、前に雑誌でアリスの記事を見て、私ちょっと共感してたんだ。だから社長に頼んで生の声や話が聞きたいって思ったんだけど、あの言葉嘘だったのかな。アンドの、今の声アリス？隠れよ。ちょっとアリスさん、ここは一般の方も通る廊下なんですから声を。大丈夫だよ、誰もいないでしょ。それより見た？あの女の顔、ありえないって顔してた。
自分が勝ち組だと思い込んでる人ほどああいう時にいい表情するんだよね。アリスさん、もうこんなことやめませんか。はあ、何言ってるの。私むしろ被害者じゃない。何をやめろっていうの。理由も方法も分かりませんが、あんなことが起こるなんて、あなたが何かを。また痛い目に遭いたいんだ。許して。あ、ごめん、偶然踏んじゃった。さっきのだってただの偶然。むしろ困ってるの私だよ。味方するのがあなたの仕事じゃない。それとも元マネみたいに壊れちゃう。部屋から出られなくなっちゃう。まあいっか、思い通りにならないおもちゃには興味ないし。やめて。だったら傷ついた私に昨日みたいに泣いて謝ってよ。土下座しながら鼻水垂らして、また動画撮っとくし。ほら早くしてよ、早く早く出ないとこれ止まんないよ。おい、あれは軽く踏んでる感じじゃねえぞ。このやめなよ。君たちは。やりすぎでしょ。あんた誰かの光になりたいって言ってたの、嘘だったわけ。やだな、ちょっとふざけてただけだよ。そうだよね。じゃあ先に行ってて。あ、ちょっと、あなたってもしかして高牧杏さん。え、私のこと知ってるの。うん、モデルには詳しいんだ。ファッション誌全部チェックしてる。私ね、あなたのこと大好きだったのね。私と友達にならない。エマはもちろん知ってるよね。私の友達キーワードは。お断りします。あんなひどいことする人、私は絶対認めない。うーわー、傷つく。でも正直な人って好き。あ、そこの彼はどうかな。私と友達にならない。ああ振られちゃった。あれ、そういえば君って確か前。もういい、帰ろ。ああ残念。あれ、でも彼にはカードを渡したはずなのに、どうして私に従わないんだろう。っていう感じで。ごめん、頭にきて帰ってきちゃった。謝ることなんてないよ。アリスのことがちゃんと分かったんだから。ああ、アンドノのおかげだ。奴はアンドノに詰め寄られるとすぐにエマを出して友達になろうと言った。つまり奴はエマを使えばジェイルに誘い込めると知ってるのかもな。エマで人をジェイルに入れて願いを奪って言いなりにさせる。多分それが今起きてることなんだと思う。なるほど、説明がつくわね。でも目的は何かしら。アリスにメリットがあるとは思えないけど。んなもん、カモシダと同じじゃね。そうかもしれない。
あいつ人を踏みつけてすごい楽しそうだったし。どちらにしろ生放送中のテレビでやる大胆さ、やつはもはや普通じゃない。放っておけば被害者が増えるだけだ。もう街でも目立つレベルでいたな。なんとかするなら今だぜ。だがどうやってアリスを止める？ジェイルにお宝はあるのか？問題はそこだな。それらしき匂いを感じはするんだが。お宝ってなんだ？ファレスを発生させている欲望の核だ。力の源と言っていい。我が輩たちは今までそれを奪うことで悪人を改心させてきた。へえ、面白いな。もしそのお宝がなかったら？アリスを改心できない。とりあえず今はモルガナの言うそれらしい匂いの正体を調べましょう。少なくとも何か手がかりにはなるはずよ。質問、なぜアリスを改心させる必要がある？なぜって、困ってる人たちがいるから。それならアリスを倒せばいい。改心させる必要はない。いや、ただ倒せばいいってものじゃない。下手をすれば死ぬことだってありえるんだ。死ぬ、それも仕方ない。仕方ないってお前。私は人の良き友人だ。人にとって最善の選択をすべきだと思う。ヒイラギアリスは多くの人を苦しめてる。早く倒した方がいい。そうしないのはなぜだ？わからない。理解したいけどできない。私は何を見逃してるんだ？お前の言いたいことはわかるぜ、ソフィア。所詮は悪党、どうなったっていいって考え方もある。わざわざ改心させるために危険を冒す必要はねえ。だがそれでも我が輩たちは改心を選ぶ。それが我が輩たち怪盗団の信条だ。だな。悪党を倒すのに俺らまで悪党になってどうすんだよ。私たちは人殺しじゃないわ。心を盗む怪盗よ。うん、だから心の怪盗団なんだよね。心の怪盗団。そうか、心か。私には心がない。だから怪盗団の考えがわからないのか。私にも心がわかれば。そうなればもっと良き友人になれる。ソフィア。わかった。私は怪盗団についていく。人の良き友人になるにはもっと心を知る必要がある。私を怪盗団の仲間にしてくれないか？心の怪盗団についていけばきっといろいろなものが見れる。私は知りたい。人の心が、怪盗団のことが。ありがとう。歓迎するぞ、ソフィア。ようこそ怪盗団へ。改めてよろしくね。じゃあコードネームを決めないとね。お、懐かしのイベント。I do want to see what it says. もっと可愛いのがいいよ。マシュマロとかブラマンジェみたいな。お菓子シリーズか。ソフトクリームとかいちご大福は？緊張感に欠けるっつか語呂悪くね。モナちゃんと同じ感じはどう？異世界で出会ったのも一緒だし。例えばソフィーとか。あんま変わってねえし。気に入った。気に入っちゃった。私はソフィーがいい。じゃあ
この世界でお前はソフィアで、異世界ではソフィーと呼ぶことにするぜ。合点承知だ。なんかお前最初に比べると人間っぽくなってね。ネットで日々学習中だからな。もっといろんな言葉を覚えておく。ような言葉覚えてくるなよ。んじゃ、やるからには派手に行こうぜ。ええ、苦しんでる人を助けたい、それが怪盗になった理由だったものね。それで私も助けてもらった。やられたのは赤の他人だが、見捨てたのでは怪盗の名折だ。困っている人がいる限り悪に背は向けられない。うん、やろう。誰かが光にならなきゃ。アリス本人のためにも。私は怪盗団についてくぞ。よし、怪盗団本格再始動だ。そうと決まればまずは準備だ。備えあれば憂いなし。武器や物資が必要になるな。前みたいに買い物とかはいろいろ顔が利くお前に任せるわ。うちらも用意しとくから、準備できたら集合かけてね。おい、書くか。Until then, I'll see you later.